はい、皆さんこんにちは。こんにちは。ポチョチャンネルです。ポチコです。はい、ポチョです。基本車系 YouTuber なんですけども、はい、リクエストあれば、はい、都市伝説、うん、商品レビュー、うん、様々してますんで、はい、よろしくお願いします。お願いします。で、今のうちにね、チャンネル登録、高評価、はい、お願いします。そちらもどうぞ。はい、うん、で、先日ね、ゴロ TV か、はい、ゴロちゃんにね、はい、無茶振りしました。しました。ゴロちゃん笑ってました。笑ってました。でね、ながらね、分析していただきました、うん、はい、はい、で、タイトルにありましたけど、ゴロちゃん無茶振りしたら、はい、日傘の女性の正体分かったかも、分かったかも、校長のね、今回の新しい、タイトルでございます。はい、で、ゴロちゃん言うにはね、ゴロちゃんのリンク貼っときます、うん、今回の放送サイト分も貼っときますけども、はい、その中ちょっと抜粋でね、うん、ゴロちゃんが無茶振りしたら、うん、この世はシミュレーション、シミュレーション、人生はシミュレーションゲーム、ゲームで、を確信してくると、うん、この世すべてがね、うん、データであるっていうのをゴロちゃん言ってました。で、まあ景色とか、うん、歩いてる人とか、うん、動物とか、うん、自然とか、うん、すべてがデータであると。マジか。ただそれが見える人と見えない人が設定があると、はい、うん、あ、そうなんや。うん、ね、ゴロンちゃんは、うん、周りにもね、うん、よく言われるんです、エンジェルナンバーよ言われるよな、うん、がゴロン見える人がおると、うんうん、で、これが身近で言うと職場、うんうん、あとツイッターの中の知り合いの人、うん、知り合いの人、あとスタンド FM ね、うちらも音声配信してます、うん、まあリンク貼っておきますけども、はい、まあ、このスタンド FM の界隈でも、うん、まあ、知り合いの中にいると、うん、あと自身娘さんもね、うん、それもエンジェルナンバー見えると言われてます。すごい、はい、で、要はね、見える人と見えない人がおるということなんです、うんうん、で、これをね、例え話で、うん、Windows、うん、パソコン、パソコンあるじゃん、まあ、うちも後ろ映ってますからね、パソコン、ね、このパソコン、Windows のパソコンの中に、うんうん、隠しファイルっていうのがあるんですよ。隠しと、うん、で、この隠しファイルっていうのは一般の人には見えない、私は見えない、でも見えない、要は見えなくても良いファイルらしいんですよ。あ、これは、うん、で、うん、なんでかというと、一般の人はこの隠しファイルをたまたま、まあ、見えたとして、うん、いじっちゃうでしょ。あ、まあ、なんかで、あ、で、わからに削除しちゃうと、うん、Windows パソコン自体がちゃんと動かなくなると。大変なんだよ。でしょ、ですから、見えない方がいいんですよ。じゃあ、なんでそんなファイルあんのって思うじゃないですか。いらんやん。ね、うん、これはね、でもシステム屋さん、システムエンジニアってあるじゃないですか。うん、の人たちが、まあ、作動するためにいるファイルなんですよ、うんうん、でも一般の知らない素人には見えなくていいファイル、うん、見えんでいい、うん、知らんには見えんでいい、ね、システム屋さんには必要なファイルなんです。で、このシステムファイル実際に表示しますかしませんかっていう設定があるんですよ、うんうん、Windows 上に、うん、ほんまに、うん、ゴロちゃんはね、システム系の仕事もされようと見たりね、不安心やな、うん、で、まあ、例え上手やなってポチョン思ったんですよ、うんうんうん、要はこの世は全部シミュレーションゲームだったとしたら、うんうんうん、その要は隠しファイルが見える人と見えん人がおるんではないかと、うん、というお話なんです。わかります、なんとなくリンクというか、うんうん、で、この日傘の女性はゴロちゃん言うには女神やと、いやー、女神や、ね、この実際にポチョンチャンネルもうこの動画がね、うんうん、バズって登録者1000人いきましたし、うん、ありがとうございます。再生時間も4000時間、はい、うん、ね、YouTube パートナーシップっていうんですけど、うん、そういうの規約に合格ラインに行けたんです、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。でね、つい最近ですけど出しました新展開、うんうん、あの世でもお金は必要、そうなんよ、ね、みんな大好き、うん、日傘の女性が街に置いてきたかもしれない件、長いタイトルなんですけど、またこれもね、リンク貼っておきますんで、はい、またよかったらご覧ください、はい、であのゴロちゃん言うには、うん、このね、うん、お金に関する、まあ、銀行じゃないですか、まあまあな、ところで女性に出会ったっていうことは、うんうん、なんかお金に関していいことがあるのかもよっていう、いいことあるかもしれんって深掘りしていただきましてありがとうございます。無茶ぶりでな。で、このね、うん、シリーズになって、うん、もう皆さんに温かいねコメントいっぱいいただきました、うん、はい、で、人間とかお化けとか、うん、いろんなねコメントいただきました、うん、いただいたマネキンとかな、ね、ありがとうございます、いただきました、はい、
で、こちらの中で、まあ、このゴロちゃんの深掘りも含めてなんですけど、思うには、日傘の女性は、結論ですよ。出た、結論。ズドゥン。隠しファイル。隠しファイルだったんで。ね、わかりました。もう分かっちゃった。こっちの中では。分かった。で、たまたまね、ポチオのカメラに隠しファイルが映り込んだ。あれ映り込んだと。あれ、日傘の女性なんやって言われた。隠しファイルなの。で、俺がカメラにたまたまね、隠しファイルが映っちゃった。映っちゃったのかな。そう、思ってます。で、この間の、動画の分も、ポチコさんの行った銀行ね、あそこで出会った顔がそっくりの女性ね。何撮ったあれもね、隠しファイル。そうなんやって。うん。で、要は、ゴロちゃんの言うよ、隠しファイルイコール、ポチヤマ家にとってっすよ。うん、プラスの存在。うちんくんにとってね。だっていうのは事実です。そうじゃん、ね。こういうふうに YouTuber 1000人も行けましたんで、まあ本当そうと思います。あ、導いてくれました。で、ゴロちゃんの言うように、日傘の女性が女神的な存在。ね、っていうのを信じて、まあ今後もね、車系を中心にリクエストあれば、都市伝説、商品レビュー続けていきますんで、皆様、今後とも温かい応援。応援、お願いします。拡散。拡散。いや、こんな夫婦おるよ。おるおる。ね、不思議系か、なかなかね、いろいろ、ジャンルひっくるめて、頑張ってます。はい。よろしくお願いします。お願いします。ね、今後はね、いろいろまた、はい、うん。商品レビューも。はいね、いろいろチャレンジしていきたいね。そう思いますので、よろしくお願いします。お願いします。っていうのが今日のお話でございました。はい。ゴロ、ちゃんのリンクも貼っときますんで。こちらのも見てください。はい、よろしくお願いします。じゃあ、またおもちゃチャンネルでお会いしましょう。はい。またね。バイバーイ。バイバーイ。